子さん、ビバホームさんでは防災グッズにも力を入れてるって聞いたんですけれども。はい、そうなんです。こちらです。ご紹介いたします。はい、こちらが当店の防災用品のコーナーとなっております。はい、こちらではですね、地震の時の災害用の戦闘防止剤ですとか、はい、あとは洗濯機なんかもございます。はい、もうこんだけたくさんあるとちょっと迷っちゃうかなとも思うんですけれども、はい、そんな私みたいな人におすすめのアイテムってありますか？はい、こちらですね。はい、こちらがご紹介いたします。ビバホームオリジナルの緊急避難セットになっております。緊急避難セット、はい、こちらですね、33点避難する際にこうあったらいいものが詰まってるってことですね。はい、そうです。はい、そしてどんなものが入っているか知りたいんですけども、いいですか？はい、ご紹介させていただきます。さあ、場所を移動してきましたけども、お子さん手にしているのがそのおすすめのアイテムですか？はい、こちらがビバホームオリジナルの緊急避難セット33点です。中見てみたいんですけど、いいですか？はい、出してみましょう。はい、すごいですね。最初に並べたエアー座布団とか、やっぱり日常生活でなかなか使わないものも入っていて気になるんですけれども、ちょっとご紹介いただいてもいいですか？はい、かしこまりました。こちらのエアー座布団ですね。はい、はい、中にストローと青いビニールが入っているんですけれども、はい、ストローを差し込み口に差していただいて空気を入れていただくだけで簡単にエアーマットができるんですね。では実際に膨らませたものが、はい、こちらになります。すごい、ちゃんと空気が入っててクッションにもなってるんですね。はい、避難所ではですね、床が硬くて冷たいっていうこともありますので、こちらを床に引いていただいて座布団代わりにしていただいたり、こちらにボタンついてますので、はい、ボタンを止めていただいて寝る時の枕としても使用することができます。あ、そうなんですね。いや、これすごいんですよ。結構これ厚みもありますよね。これは確かにふかふかで過ごせそうですね。大丈夫です。はい、こちらですね。あ、はい、こちらのおいトイレ。おいトイレ、はい、具体的に中にはどういったものが入ってるんですか？はい、では実際にセットしてみましょう。はい、うん、はい、ではこちらは自宅のトイレだと設定いたしまして、はい、中に入っているものがこちらの黒いビニールと、はい、白い粉、こちらが凝固剤となっております。はい、こちらの黒いビニールをですね、トイレの便座のところにセットいたします。はい、まあ、ご家庭のトイレですと、男性用の蓋がついておりますので、その蓋を開けてからセットして、また最後に蓋をしていただきます。じゃあしっかり止まりますね。はい、はい、でこの状態で用を足していただきます。はい、出した後にこちらの中に入っている凝固剤を振りかけていただきますと、はい、匂いも出ない、消臭もされて、固まるといった商品になっております。そうなんですね。はい、じゃあ水が流れない時でもこういったアイテムがあれば、はい、すごい便利ですね。はい、でこのまま用を出していただいたものを、はい、袋に閉じていただいて、はい、可燃ごみとして処分することができました。あ、こうやって簡単に処分できるのはいいですね。はい、はい、ということで今回はスーパービバホームさんにお邪魔しました。佐藤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。最後にこの YouTube をご覧の皆さんへ一言いただいてもよろしいですか？はい、当店はプロ向けの資材から生活用品まで10万点を超える商品を取り扱う地域最大級のホームセンターです。親切丁寧な接客を心がけ、お客様のご来店をお待ちしております。はい、ぜひ皆さんこちらに来てくださいね。ありがとうございました。